para vencer e vou dar o máximo, mais do que o máximo para vencer. Estou aqui para dar o sangue, a honra, quero vencer de qualquer maneira. Я его, в принципе, не знаю как спортсмена. То есть слышал, мне рассказывали Андрей Зуев, Андрей Копылов и Волхан, Миша Илюхин. То есть по их описанию я знаю этого бойца. Хикардо Арона, бразильян джиу-джитсу хэви-кью 3-лемпа. リングスマットは負けがありません。戦うブラジルタコ男、負けないファイトはこのトーナメント向きであります。リングスロシア、エメリアエンコ・ヒョードルです。後楽園大会には出場していますが、この大きな大会は初めてです。グローブの練習をしていると聞きます。柔道そしてサンボの重さ、ただしこの KOK スタイルは相当厳しいはずです。第5試合トーナメント B ブロック1回戦5分2ラウンド一本勝負を行います。青コーナー180センチ91キログラム、ヒカルド・アローナ。赤コーナー182センチ106キログラム、リングスロシア、エメリア・エンコ・ヒョードル。さあこの試合なんですが、ヒョードルというのは後楽園大会に、ね、はい、確か出てるんですよね。そうですね、前回はですね、パンチのラッシュであっという間に沈めて、相手で沈めてしまったんで、はいはい、その、まあ、柔道サンボの実力が見えなかったんで、今日グラウンドになった時がちょっと楽しみですよね。いいナチュラル系のしっかりとした体を作っています。タックルいった、アローナの方からいった、あれが持ち味ですね。そうですね、スピードあります。さあ、おお、結局タックル、うまい、首取られてますね。下からヒョードル、上になっているアローナは、リングスマットではコピロフとジェレミー・ホーンに判定勝ちを収めています。アローナ、熊子さん、なかなか強い選手ですよね、はい、アローナ、上になります。アローナはですね、もうブラジルのトップチームが本当21世紀に向けてですね、最強に一緒になってる選手。おお、これ首開いてる、首開いてる、首開いてる、首開いてるぞ。顔色が変わってきた。アローナちょっと苦しいぞ、苦しいぞ。冷静な顔でヒョードルが締めていきます。96年柔道ロシア選手権優勝、97年サンボロシア選手権優勝、並びにヨーロッパ選手権を制した。下になってるヒョードルが首を取っています。おお、ヒョードル外れた、外れた、外れた。よく今ギブアップしなかったですね。逆に素早く後ろバックを取っています。そしてちょっとこれはバッドポジション、いやいや、まだ絡みついたら離さないというそのアローナ、ネチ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 と言っています。アローナに関してはですね、本当ブラジルのトップチームが本当21世紀に向けてもう最も自信を持ってる選手なんですよね。まあ、今セコンドにもついてますけど、ブラジルのトップチーム のリーダー格であるマリオ・スペイキ、この人はですね、もう本当この選手は強くなると、ブラジル一番強くなると言ってますからね。そんな太鼓判ですか、はい。後ろ離れませんね、離れません。一旦噛みついたら、フェイスか、フェイス、フェイスに腕が勝っています。このまま決めてしまう、スリーパーだった、スリーパーだった。ブラジルアン柔術ヘビー級3連覇、いや本当ね、鳥ぶちのように離れない、おっと上になった、上になった、今度は上になった。野獣系ですよね、本当にそうですね。ヒカルド・アローナ、噛みついたらもう絶対離すかというような感じが漂っています。オピロフとですね、今もうぐんぐん伸びてきているジェレミー・ホーンに勝ったわけですからね、そうですね、はい、これは大したもんです。ヒョードルはちょっと今自分の先ほど決め損なったのがちょっと致命傷になるかもしれませんが、そんな勢いで攻め込まれています。田村さん、どうですか、今のところの感想としては。そうですね、アローナの方はやっぱりポジション取りがすごい上手いですね、はい、両手、腕を組み合わせて胸に持っていきました、はい。まあ、このポジション取ってからの決め手はちょっと見ものですね。そうですね、はい、21世紀のこのヒカルド・アローナ、ブラジルの一押し選手。腕を取ったの、腕を取りました。アローナは今でも強いですし、その素質もピカイチなんですけども、マリオスペヒに言わせるとですね、まだノゲイラほどこのルールに適応してないと言ってましたね。このルールでじゃあノゲイラが今現在はいいと。そうです、はい、体格もね確かにいいですからね、ノゲイラはね。
自分の名前を右肩に入れています。ヒカルド・アローナ、まだ22歳、まさにこれから21世紀に向かって、伸びていこうという選手でありましょう。この試合が20世紀最後の大会ということになります。リングス決勝トーナメントはもうすでに大盛況ということになります。これで腕の、争いになっていますけれども、しっかりと自分のポジションはまるでロデオのように体勢を崩しました。しかしここで変わりました、入れ替わりました。さあ、ヒョードルが立ち上がって引きずり込みます。足かけていくんですかね。ヒョードル氏はもう先ほどね、しまったと思う感じがあったかもしれませんから、まあでもすごい表情が落ち着いてますよね、ヒョードルって。はい、私名前一瞬聞いた時に、昔ちょっと前ヒョードルさんって言いましたよね、はい、こう近くで、はい、あの方なのかなと思ったらよく見ましたら名前が違いまして、こういう名前がおそらく多いんでしょう。ニューロシア柔道の猛者、まあ、と言われていますこのヒョードル。この冷静な試合運び、表情というのはまた何かやってくれそうな感じがあります。ヒョードル、そしてアローナ、ボートロックと右のストレート、ボクシング上手いですね。ねえ、タックルいった、ちょっと高いか、切って切ってますね、はい、今上手い場合いったらヒョードルに対してですね。そうですね、はい、タックルの強さ、ここから押し込みが強いですね。また首か、さっきと同じか、首が離れません、離れません。今の逆立ちで普通なら切れるんでしょうね、多分離しませんでしたね。これが30秒取ってますよね、これね。そうですけど、アローナの方が最後取ってますから、ここから何かこうひねるを加えて決めることはできないですか、田村さん。そうですね、ちょっと難しいですね。難しい、下半身をロックしないと首の方が決まらないと思うんで。横に流れちゃってますね、はい、動きが速いですね。野獣系ですね、まさに野獣系ですね。ゴーゴーゴーチャン、ブレイクブレイクブレイク、ここでブレイク、第1ラウンド終了しました。なかなか力強い攻防ですね、はい、両者。2ラウンドにもつれ込む試合というのは今日はですね、すごい濃密な1ラウンドこなしてますね。そうですね、はい、ラウンド2セコンド、さあ、第2ラウンド5分間です。前に取って前に取って、ヒョードルというのも何かこう順応性を感じさせます。ここです。うまい、今カウンター取りましたね。カウンターいいカウンターですね。そう。うまい、うまい、うまい。反応は非常にいいものを持っています。うん、あのタックル潰されると厳しいですからね。あの人は、はい。あの人は密着したいでしょうからね。あ、来た来た来た。潜り込んだ。足は引っかからない、引っかからない。投げを打とうとした。押し込みますね。またあの多分。取ってますね。何かこう相撲の格好のような感じになりましたが、ちゃんと首を巻き込んでます。この辺が違うところか。うまいですね。おお、左、おお、あー、いい、うまい。これは今紙一重かわしています。ちょっと若干の末、このまま続けばいいですね。そうですね、タックル潰してポイントを取り続けますね。はい、はい、ヒョードルの決めは何でしょうか。やっぱり首系なんでしょうかね。おお、パンチ前ですよね、合わせるタイミングとかね、はい、抜群のものを持ってます。この人でもボクシングとはグローブの練習最近してると書いて ありますね、プロフィールに。もともとはそのロシアの柔道とサンボのチャンピオンなんですけども、このグローブ系の練習をかなり積んでるということでありますか。ダウンされました。でも間合い取るのうまいですね、ヒョードル。そうですか、はい、はい、あまりこれこういうスタイルでの戦いというのは経験しているという感じではないんですが、ここまで順応してきています、うん、でも経験していると思いますね。なんでしょうね、これだけありますもんね、はい、頭も良さそうですし、はいはいはい、このスタイルってやっぱり頭が良くないとできないですよね。回転が良くないと、まあね、まあ、おそらくロシアンファイトにおける頭の回転のスタイルですけど、ロシアンアブソリュートの大会から出てるかもしれないですね。ロシアのバリズド大会ですね、はいはいはい、返しますね、返しますね、立ち上がりました。立つかな、立つかな、未知なるサンビストとこう歌われています。ヒョードル、お、そして足だ足だ足だ、アキレス腱だ、これで決まるか。さあ、締めます、締めます。足はきつい、決まんないかもしれないですね。これ決まってないか、決まってるんですけど、どう結構アキレス腱で我慢できちゃうんですよね。これは決まってるかな。これひねが入ってますね、ひねが入ってます。この体勢はいいですね。外れましたね。
上になりました。下になったらあのヒョードルですけどもね、改めてプロフィール見直しますとね、リングスロシア代表のウラジミール・パコージンさんがですね、彼は大変の努力家で吸収が早い選手なんだと超えてますね。確かにこういうあの吸収力というのは感じさせます。対応がよくできているというような感じがありますが、グローブでのトレーニングもめきめきと実力を伸ばしているという評価を与えています。9月の後楽園ホール大会初参戦、12秒 KO 勝ち、打撃のセンスを見事にそこで見せつけました。ロシアの中で一番対応してるんじゃないですかね、はい、幼い頃からサンボと柔道をずっと続けてきているそうです。そのバー何でもあり系フリースタイル系の試合に出ているというのはちょっと聞き込みすることができませんでした。あのバランスがいいですね。あの何回も下から返そうとしてるんですけど、また返さないですからね。アローナの足がこういう形になりますとだんだん対応が、ここから先がスタンダップ、ここでブレイクですか。今でもアローナこれから何かやろうとしたんじゃないですかね。10時行こうとしましたね。でもまあさしてアローナもあしょうがないかというような感じでブレイクに応じています。どちらくらいなんですね、あのアローナってものすごいスタミナあるんですよ。はいはい、もうとにかくスタミナとのタックルの力です。ヒョードルですね。はい、ガード下がってますね。ヒョードル選手、あそうですね、ガード下がりましたね、はい、ちょっときつそうだった、はい、色ですね。ハイが入るか、スタミナ入ってました。左入りました。カウンター気味に入りました。上になりました。これ分かんないですね。ねえ、これはどっちでしょうね。腹字を出しています。この辺りしっかり上になってポイントを取っておきたいところです。首絞めてるんですかこれ。いや今は休んでないですね。休んでるだけですね、はい、あ締めてないですね。バッタクード入った、組み取った、さあこれが決めどころだ、最後の決めどころかもしれません。ヒョードル残り時間30秒、これ30秒です、入ってないようです。5分ぐらいですね、はいはい、5分というとちょっと遠いですか。そうですね、はい、両足ロックできればいいんですけど、なんか足を動かすという感じじゃないですもんね。このまま時間を待ちますと溶けてしまいました。アクション。これ判定ちょっと難しいですね。割れそうですよね。打撃で離そうですね。これどっちに振られてもおかしくないような ね、僅差ですよね。判定を行います。延長もし決まらなかったらありますね。ジャッジ藤原20対20ドロー。あ、ドローが待ってました。そうでしょうね。ジャッジ西20対19。ヒカルド・アローナ、うん、アローナが取った。もう一人アローナが取れば、ジャッジ・大川20対20ドロ ー、ドローです。延長に入ります。延長1ラウンドが付けられています。インターバルをいただきます。恐ろしいこの小柄な、小柄じゃないんですけども、まあヒョードルに比べたら小さく見えます。180センチ91キロの中に無尽蔵のスタミナがあるという感じがします。さあ延長ラウンド、タンケさんかわしました。おお、倒れません。こらえます。重たい腰です。重たい腰です。まるで横綱の受け稽古みたいです。あ、ちょっと体勢が崩れ始めています。おお、膝、はい、うまいですね。ロープをうまい具合利用してますね。どちらが、アローナの、ね、アローナが押し込んでる方が、はい、おっと左当たったか、当たってないか、当たってないか。いいですね、あの応用力が効く選手ですね。ああ倒れませんね、これ強いですね。ヒョードルは何を考えているか。ヒョードルはスタミナをなくしてきているのは間違いないようです。あまり動きません。この、 あのロープ際とそのアローナが、はい、そのうまいロープを使って間を挟んでるじゃないですか、はい、だからロープの方にロープ際に体重を寄せることによって、はい、あの自分の有利なポジションを、ね、あ押し込むような感じですかね。なるほど、さあブレイクになりました。相手が波の選手だったら評価を打ってましたね。ロック諦
出すと。そうでしょうね、かなり強いですよね。おい、おっと、今、どうだ、つかんだ、つかんだ、紙一重の攻防が続いています。入ってくると、あっと、今度かわされた、タックルは切られた、カウンターが炸裂ですが、あるいはタックルかという、タックルが強そうになってきますね。そうですね、頑張れ頑張れ、おお面白いですね。タックルかカウンターパンチか、タックル入られるならときついですが、ローキック止めました。ロート左、おお今度アローナが左ジャブをついた、見取ってますよ。上になった上になった体重で15キロをヒョードルが上回っています。それを浴びせました。おおでもこうアローナが起こしましたね。これアローナが、まあ、パンチやればいいんですよね、で印象点を取ると、逆に下になっているヒョードルが叩いてますよ。これ腕狙いか、うん、ただアローナの性格からって一本狙ってでしょうね。あ、そういう性格なんですか、はい、かなり気性激しいですね。はい、まあ、出ないと21世紀への、ね、ブラジルの秘密兵器とか言われないですよね。まあ、急戦法伸びていくだろうと言われています。このアローナ上になってます。ブレイクですか、これブレイクしてもいいかもしれないですね。まだこのラウンドは一応ラウンドしか、ここでもうすでに終わってしまうんですけれども、たっぷりと時間はあります。ここでブレイクですね。これはいいですね、このタイミングでね、はい、さあ勝って次のファーストコンタクト、どんな当たり方、あ、カットしてるんじゃないですか。鼻のブリッジのところですね、メガネのちょうどあのレンズとレンズの間がかかるところですよね。ちょっとフェイクが甘くなってきました。しかしヘッドスリップ見事です。されますね、その前のパンチもかわしてからですね。あ、首入ってますね、フロントチョークか。今首を取ったまま、ネックロックスリッパーか、スリーパーですね。スリーパーですね。これ入りかけてますよね。はい、入ってますね。何分ぐらい？5分。いや、今4分ぐらいです。あ、まだそんなもんですか。はい、この次の体勢を引き込むか押し込むかで、ポジション取って首を取ったらもう決まるんですけど、ちょっと厳しいですね、今ね。おお、ついてきますね。右足についてきましたよ。膝についてきた。にじり寄ってきました。最初のナックル、粘っこさが出てきています。アローナ。これはアローナがいい体勢を作ってますね。アローナポジション取りはいいんですけども、これっていうのはないですよね、今のところ。残り時間1分、印象的にはアローナがいいですかね。そうですね、だからスタンディングというのはヒョードルがいきますからね。さあもう一回スタンディング、おお、これは OK です、これは OK です、OK なんですが、どの程度効果があるか。足をつかまれた、離れた方がいい、離れた方がいい、あえて誘い込みました、アローナ。このトラップにかかっていきます、ヒョードル。あと30秒、残り時間30秒。アローナ、ブラジリアンだけあって、そのポイントを取るのがうまそうです。ポイント計算もしたたかにしてるんではないでしょうか。ヒョードルは今、ちらっとなんか時計のを見たのか。アローナもさすがのアローナもスタミナ切れですかね。頑張れ頑張れ、あれでかいですからね、やっぱりね。頑張れ、これほどついてくるとは思わなかったんじゃないですかね。ヒョードルローいけろ、ヒョードルローという田村さんの声援ですが、タックルはもうちょっとスピードありません。さすがのアローナ、抜けたー、ここでゴング、首決めたところ。難しい、ね、難しいですね。これはどうでしょうか。ジャッジ大川10対9、エメリア・エンコ・ヒョードル。あ、ヒョードル、ヒョードル、一人ヒョードル。ジャッジ藤原10対9、ヒョードル、エメリア・エンコ・ヒョードル。あ、ヒョードル勝ちました。ジャッジ西10対9、エメリア・エンコ・ヒョードル。3対0です。エメリア・エンコ・ヒョードル選手の勝ちでございます。スタンドが勝敗を分けましたね。なるほどね、スタンドポイントで取ったか。アローナはなんでというような感じで両手を広げています。これはね、でもしょうがないですよね。そうですね、まあ、延長ラウンドに限って言えば、そのタックル嫌い、ほとんど嫌いてましたし、はい、アローナやったのはポジショニングだけですからね、はいはい、ここでやっぱヒョードルがスタンドで打撃入れていったと、でそしてタックルを切っていったというところがやっぱり評価だったんじゃないですかね。でも強い選手見つけましたね。そうですね、この選手は強いですね。というか、ちょっとアローナが敗れたのはちょっと信じられない気持ちです。はい、なるほどね、熊子さん、そのショックが大きいようですが、でもこれ決勝にしても持ってきてもおかしくないカードですね。確かにそうですね、かなり内容の濃いものを見せてくれましたが、ヒョードルでも疲れましたよ。
次の戦い、ね、高坂とミーシャが戦うんですが、これ高坂もしか上がってくならば、あるいはミーシャが上がってくならば、両選手にとってラッキーかもしれません、うん。